セミマル、月の四の糸口セミマルは、平安時代前期の歌人。古くは、セミマロとも読む。小倉百人一首にその歌が収録されていることで、知られているが、歌天皇の御子、厚見神皇の増式、皇后天皇の御子など書伝があり、その人物像は不詳。うであり、琵琶の名手という伝承から、人名天皇の大忍宮やサネイ神皇と、同一人物という説もある。 平家物語巻十、街道下りでは、第五天皇の第四宮として、山品の四宮河原のに住んだとあり、平家を語る琵琶防止、妄想琵琶の植祖とされている。後に、皇室のお物となった琵琶の名器、無名を愛用していたと伝えられる。生没年は不詳であるが、旧暦5月24日及び、グレゴリオ暦の6月24日が、セミマル期とされている。 根尺物語によれば、大阪の関に世を結び、往来の人を見て、これやこの行くも帰るも別れつつ知るも知らぬも、大阪の関の和歌を読んだという。このため、大阪の関では、関の名人として祀られる。和歌は、上記のものが、五千和歌集に収録されているほか、新古今和歌集、俗古今和歌集の三種を含め直線和歌集に、計四種が再録されている。 還元の名人であった、源広正が、大阪の席に住むセミマルが、琵琶の名人であることを聞き、セミマルの演奏を何としても聞きたいと思い、大阪に3年間通い続け、ついに8月15日夜に、琵琶の秘曲、流線、卓木を伝授されたという。他にもセミマルに関する、様々な伝承は、根弱物語集や、平家物語などにも登場している。 東道十四六、ハット ABCDE 表道2009、ピアニッシモ、104から108、関セミマル神社文書1986、現時へ星より、セミマル近松門左衛門著、武蔵屋総書閣、1896年、セミマルさんの百人一首与那誤市のホームページ。ありがとうございます。